さかあっては昨日から大阪ステーションシティシネマ、ナンバーパックスシネマ他での公開になっております。シャイロックの子供たちご紹介しますね。ファンの方多いですよね。池井戸潤さんの小説シャイロックの子供たちの映画化なんですが、この小説はですね、池井戸潤さん自身が自分の小説の書き方を決定づけた記念碑的な一冊だっていうふうに明言しているぐらいの小説なんですね。お読みになった方もたくさんいらっしゃると思います。ある銀行の支店で起きた現金紛失事件をきっかけにですね、メガバンクにはびこるとてつもない不祥事が明るみになる大暴露エンターテインメント作品という、ことで、銀行の裏の顔、裏のお金を暴くこの主人公の銀行マンにですね、錦という名前なんですが、演じるのが阿部サダヲさんなんですよね。もうそれだけでも面白そうっていうふうに思っていただけると思うんです。でこの、シャイロックの子供たちなんですけれども、昨年の11月にワンワンでドラマ化されているんですけれども、この映画はですね、小説ともテレビドラマとも違う完全オリジナルストーリーになっています。で池井戸潤さんは映画化の話があった時に正直無理だと思ったっていうことなんです。それはなぜかって言いますと、小説はオムニバス形式で それぞれのキャラクターのエピソードを描いているっていうものなので、それを2時間に収めるっていうのは無理があるって思ったので、今回はですね、脚本協力として池井戸潤さんも参加はしていらっしゃるんですね。で、じゃあどうするかっていうことで、阿部サダヲさん演じます錦を中心に描く物語としてですね、そこに柄本明さんが演じる新しいキャラクターを登場させて、その錦という一人の銀行マンの物語を作り上げていったということなんです。ちょっと話ずれますけれども、柄本明さんがですね、もう最近見る日本映画全部出てるっていう感じなんですよね。そして全部いい味を出してて、今回も柄本明さんは非常に重要な役どころっていう感じなんですよね。さあこのシャイロックの子供たち、監督はですね、空飛ぶタイヤとか居眠り岩根とかもヒット作をたくさんこう生み出しております本木克英監督なんですけれども、本木監督はですね、なぜ人間はお金に執着するのか、働く意味って何かっていうことを自問自答しながら、やはり池井戸潤さんの作品ってどっか意外性がありますので、その意外性っていうものを慎重に追いつつ完成させたとおっしゃっています。でこの阿部サダヲさんなんですけども、人懐っこいお客様係の錦を演じているんですが、ぴったりですね。人がよくって明るくってっていうことで、やっぱり阿部サダヲさんってこういう役に合うなって思うんですけれども、実は人を洞察する力があって、いい意味で計算高いところがあるっていう、そこをユニークでブラック的に、そしてまた可愛くっていう、その微妙なところを演じるっていう、本当に阿部サダヲさん裏しかいないんじゃないかなっていうぐらいぴったりの役どころなんですよね。そして一緒に事件の真相を探る部下に上戸彩さん、玉森裕太さん、そして支店長には柳葉敏郎さん、そして超パワハラ上司の副支店長に杉本哲太さんで、エースでありながら実は問題を抱えているっていう銀行マンの役に佐藤隆太さん、本部長検査部という非常に厳しいところに所属しているという、佐々木蔵之介さん、そして小悪魔的な役ということで、橋爪功さんとの本当に豪華キャストがお金にまつわる人間の欲っていうものを演じきっているんですね。でこのタイトルにあるシャイロックなんですけれども、なんか聞いたことあるけど何だったっけってずっとこう思ってたんですけれども、映画を見てすぐ思い出しました。シェイクスピアのベニスの商人の強欲な金貸しシャイロックのことなんですよね。一度悪に手を染め、そして魂を売ってしまった人間たちはシャイロックへと
変貌してしまうっていう、強欲でお金に執着をして最終的に身を滅ぼすシャイロックのような人間たちがたくさん登場してくるんですよね。いやこれはねうまいタイトルだなっていうふうにすごく思いました。銀行の裏側とベニスの商人の物語とこの掛け合わせがね絶妙なんですよね。でこれはやはり池井戸潤さん先ほど言いましたように意外な展開っていうのがたくさんありますので、物語を語りすぎますと面白さが半減してしまうので、本当に映画館の方でお楽しみになっていただきたいと思います。原作者であります池井戸潤さんが太鼓判を押した映画として作られた完全オリジナルストーリー、十二分に楽しんでいただけると思います。昨日から公開になっております。